朝の6時に到着して設営終わって、焚き火して今が7時半ぐらいなんですけど、まあご飯作るにはまだ早いし、ちょっと、朝ね、お昼寝したいと思います。いただきます。メスティンで簡単パスタです。じゃん。つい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 、はあ、うまい。うまっ。うまい。